俺の区間は LWM。はい、どうも、スコアレです。今回はですね、このトンネル、旧マップにトンネルがあるじゃないですか。このトンネルの裏世界に行く方法が、ちょっと復活しちゃってですね、なおかつ、ものすごいちょっと、凶悪になってましたんで、今回はそちらをちょっとですね、見ていこうかなと思います。それでは、やっていく。で、まあ、着いたんですけど、トンネルの、こういう行き止まりになってるとこあるじゃないですか。ここからですね、頑張ってこのパイプの上に乗るんですよね。ちょっと一回やっていきますよ。こんな感じでパイプの上に乗ると、裏世界に出るんですよね。裏世界でちょっとね、頑張るんですよ。ここで。すごいいろいろ。頑張ると、こうやってですね、完全に裏世界の住人になっちゃうんですよ。で、今回のこれで何がまずいのかっていうと、前あった裏世界って、このパイプの向こう側が映ってたんで、向こう側に出たんで、まあ、特にその外側がめちゃくちゃ見えて、人倒せるとかそういうあれじゃなかったんですけど、今回のやつは、まあ、こんな感じで、例えばですよ、地図で言うとここの青ピンにある4軒が丸見えなんですよね。丸見え。で、実際向こうが撃てちゃうんですよね、これ。大問題ですよね、これ。これ僕見つけた時にびっくりしたんですけど、まあ、一方的にこっちから撃てちゃうっていうのと、まあ、山にいる時も全部これで把握することができてしまうんですよね。で、こちら側とかも同様ですよね。あそこにある町、地図で言うと、この町ですね。青ピンの町とかも、こっから見て撃てちゃいますんで、まあ、かなりこれ凶悪なグリッチだとなってます。まあ、これできるって言ったら、もうほとんどですね、これバンクなっちゃいますんで、まあ、くれぐれも皆さんは使わないようにですね、よろしくお願いします。まあ、僕もですね、こうやってルームでやっているだけで、普段全くこういうグリッチとかは使いませんから、まあ、皆さんもお気をつけてですね、よろしくお願いいたします。まあ、ちなみにここから出る方法は、前と同じ通りですね、ここから飛び降りると。飛び降りることで、こうやって下に落ちてですね、また上に戻ることができますので、まあ、もしも入ってしまった際は、そのように脱出されてみてください。こんな感じでいろんな情報を動画にしておりますので、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。Twitter やってます。フォロワーしろと言われたらフォロワーしますので、よろしくです。TikTok やエビナティブルもやってますので、そちらの方もよろしくお願いします。それでは。